軍人シリーズです。帝国陸海軍男たちの群像、一平先生の解説でお送りいたします。今回は帝国陸軍の天笠正彦を取り上げます。いろいろいわくつきの人物で、最後は自ら命を絶ったというそういう軍人さん。この天笠の人生焦点を当ててみましょう。一平先生、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。その昔、ラストエンペラーというそういう映画があり、その時の主人公は愛新神楽溥儀だったわけですが、あの映画の中でも天笠正彦が出てきました。どんな感じで出てくるんですか？僕、そのラストエンペラーって映画は見たことないんですけど。坂本龍一がやってました。坂本龍一、わかんないですか？天笠ですか？うん。え？そうなんですか？うん。坂本龍一って、あの坂本龍一ですね。あの、そうそうそう、作曲家の。作曲家の。はい。あ、そうなんですね。あれってあれですか？日本の映画じゃないんですか？もしかすると。日本の純粋な映画じゃないでしょうね、あれね。あ、じゃあ合作かなんかですか？うん、そうそう、合作かなんかやったと思います。うんうん。で、多分あれですよね。溥儀の、何でしたっけ？自伝ありますね。我が半生だったかなんだか。それが、あれじゃないですか。ネタ本とかじゃないですか。わかんないですけど。しかも映画の中の言語は英語でしたよ。ああ、なるほど。そういうことか。はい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 。うん、まあ、そうすると出てくるでしょうね。あの、溥儀を、要は、あの、満州まで連れてったのは、天笠正彦、ね。天笠が、天津から、はい。あの、溥儀を連れていくときに、えらい苦労していたシーンが出てきましたね。ああ、やっぱそうですよね。はい。うん、責任者が彼ですから。はい。うん、はい。あと、なんかあの、やっぱ坂本龍一がやってたっていうこともあって、なんか天笠が変に優しそうな感じでした。うん、なんかね、まあ今日お話しますけど、あの、ちょっと多分ね、一般に思われてる人物像とは多分違うと思うんです。あの、そういう。なんか一般的にはこわもての、なんか、うん、めじられたら何でもやるヒットマンみたいなイメージがあるんですが。うん、うん、そうではない。そうではないというか、まあ、それはまあ、印象ですね。まあ、そういう側面もあるけど、そうじゃない側面もありますよというのを今日は、まあ、お話しできる。リコーランなんかは、この天笠がえらい優しかったっていうふうに言ってますよ。うん、はい。ね、万栄の理事長ですからね。はい。最後は、その万栄畳むときも、その俳優、そしてスタッフに全部お金を配って、自分には何にも残らないようにしたそうですね。うん、そうですね。はい。さて、そんな、天笠さんなんですけど、どんな生涯だったんでしょうか。先生お願いします。はい。天笠って言いますね。これ実は戦国時代ちょっと詳しいと知ってる人がいるかもしれません。上杉謙信の家臣で天笠景持っていうのがいるんですけど、これの子孫。あ、天笠景持さんの、はい。ですね、川中島の戦いの時の一番その戦争が激しかった4回目かな。引き続き戦法を見破られるっていう例の戦いの時ですよ。4回目ですね。で、最初に上杉方が結局武田の本陣に突っ込んでって、まあ有名なね、その本当かどうかわかりませんけど、武田信玄とね、上杉当時正虎って言ったと思いますけど、一騎打ちしたなんていう話がありますけど、で、あの後要は別動隊が戻ってくるじゃないですか、武田の。で、別動隊が戻ってくると、まあ、さすがに上杉はもうきついわけですよね。で、まあ結局引き上げるってことになるんですけど、その天笠景持っていう、この天笠正彦の祖先にあたる人物はですね、簡単に言うと、その上杉軍のしんがりを務めた。あ、危ないですね。うん。で、天笠大身の神とかって呼ばれて、で、まあ、当然もう死を覚悟しての、もう死死奮陣の戦いってことになるんですけど、まあ、結局、まあ、無事に生き残って越後まで帰ったっていうことで、まあ、結構、戦国マニアの方からすると、ああ、はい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 、確かに天笠っていうぐらいだからねってなると思うんですけど、その天笠景持の子孫にあたる家の人です。うん、で、天笠さん自身はどこ出身なんでしょうか？出身はですね、宮城県仙台です。ああ。簡単に言うと、米沢藩に仕えてたんですね。まあ、上杉家に仕えてたんで、当然天笠家は上杉だから米沢ってことなんですけど、で、その明治維新があって、まあ、当然廃藩置県で、まあ、職を失うじゃないですか。で、その後、お父さんが、まあ、仙台で警察官に。はい。で、その警察官やってた春吉さんっていう方の長男に当たるのが、天笠正彦ですね。ということは、天笠少年も生涯のどこかで自分の祖先の天笠景持さんの奮戦については聞かされたことでしょうね。
まあそうですね。甘春その影持ちから13代目の子孫。まあすごいですよね。続いてるのがすごいですよね。うん、なんかね、まあ、まあまあそういうことあるんだよな、みたいな感じにはなりましたよね。はい。で、その後ですね、お父さんのその俊吉さんがですね、警察官からその警視庁みたいな形でこう転勤するんですよ、すごい。だから甘春雅彦も当然お父さんのその転勤で、いろんなところを転々とするみたいな感じですね。学校もね、だから結構すごいですよ。もうね、仙台から浦和、で、浦和から台湾、で、まあ、台湾は、単身赴任で行ったみたいなんで、まあ、佐彦はすぐ仙台に戻ったらしいんですけど、で、その後、福島、高知って赴任して、で、三重とかっていう形で、こう、移転してるんですね。で、まあ、その三重なんかに行って、現在の津高等学校ですね、県立津高等学校、当時は津中学校、ここに一応行ってます。途中に行ってるわけですね。そう。だからまあ成績としてはやっぱ悪くはないんでしょう。で、その途中から名古屋の陸軍地方幼年学校出て、今度東京の幼年学校から、まあ陸士っていう形になります。うん。陸士で言うと何期になたるんでしょう。はい。陸士はですね、24期ですかね。陸士 ?24 期。24期。まあだから、まあどうですかね。ほとんどわかんないじゃないですか。まあ多分有名な人としては川辺虎四郎か。最後陸軍の参謀次長とかやってた人ですね。はい。シナジ編だの、インパールだので出てくるお方ですよね。そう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 ですね。あと畑彦三郎も同期かな。畑彦三郎は何でしたっけ、終戦の時の関東軍の参謀長かなんかでシベリアにも抑留された人です。へえ。うん。だからそれこそ瀬島隆三とかと一緒に、停戦交渉をやっていく人です。うんうんうん。はいはいはい。陸士24期ってことですね。はい。成績は、50番なんで、当然700人とかいますからね、その中で考えりゃいいんでしょうけど、まあ、特別いいっていうわけでもないっていう感じ。うん。はいはい。で、陸士を出た後、タイ付けの勤務になるんでしょうか。そうですね。で、最初、歩兵課に所属するんですけど、中尉の時に、まあ、憲兵中尉っていう形で、まあ、これは転属ですよ。中尉の時に憲兵に転属になった。うん。何かあった、何かあったでしょうか。有名な話ですよね。なんか落馬したかなんかで、ね、膝を怪我して、もう歩兵課の、いわゆる将校としては、まあ、言い方良くないですけど、厳しいだろうっていうことで。だから最初は辞めるって言ってたみたいですけどね。この人なんか、なんか転属しようというふうに考えたとかっていう話も残ってますけど、この人すごいなんかね、やっぱね、なんていうんですか、ちょっと言い方良くないかもしれないけど、もう古き良き時代の軍人みたいな感じなんですよ。こう軍の規律とか絶対に守らなきゃいけないし、みたいな感じの人だから、ちょっと言い方良くないですけど、もっと早く生まれてら幸せだったんだろうなって感じですよね。その明治の最初の頃に生まれてれば、なんか時代も合ってて幸せだったんだろうけど、まあ言い方良くないですけどね、彼が生まれたのがだから1891年、明治も20年代入ってるんで、まあ結局彼が社会で活躍するってなるともう大正とか、まあね、その甘春事件じゃないですけど昭和って時代になってくるんで、そうなってくるとなんていうんですか、彼の思うようにはっていう感じになりますよね。この頃、東條さんとも親交があったと聞いたんですが、はい。まあ、一般に憲兵に転属したのは、まあ、要は東条英機が上官で、その人の意向だったというふうにも言われてますね。東条は陸士17期ですから、まあ、陸士だけの数で言うと、7級ほど上なわけですね、東条さんの方が。そうですね、はい。うん。歩兵課にいたけど、歩兵の指揮は取ることはもうできず、で、こんなんじゃ軍人生命終わりだということで、もう軍もやめようかと思っていた頃に、東条さんこの頃、小佐賀中佐賀だったと思うんですが、うん、憲兵という道があるじゃないかというふうに言われて、で、従ったというふうに聞きました。うん、そうですね。うん。まあ、ただね、やっぱり本人としては、すごい複雑な気持ちだったみたいです。まあ、コンプレックスでしょうね。うん、で、しかもやっぱりその憲兵って、こう一般にはなんかもう陸軍のかなりこう中枢に食い込むみたいなイメージありますけど、軍人の中だとやっぱかなりこうちょっとやっぱ下に見られる傾向があったらしくて、
だからもうそこじゃないと活躍の場が与えられないっていう自分に対して、まあ甘春はやっぱかなり強く不満を持ってたみたいです。ここで、そもそも論なんだけど、憲兵というのはどういう兵隊さんのことなんでしょうか。そうですね。まあちょっとそこも解説しなきゃいけませんけどね。戦前の日本の憲兵っていうのは、陸軍大臣の所管で、簡単に言えば軍警察ですね。だから軍人たちとかでなんかこう、問題が起きた場合に、それをこう、抑えるのが、まあ憲兵の仕事っていう感じになりますね。けど、なぜか憲兵が民間人と関わり合うこともありますよね。そうですね。まあだから、そこら辺は、こう、結構職域が曖昧みたいなところがあるんですけど、例えば、日本領朝鮮ですね、植民地だと、まあ基本的にはその憲兵警察が一般の治安維持も担うっていう、まあ感じになってくるんで、まあ要は、その憲兵っていうのはですね、その治安維持が困難な状況とか、地域だと、こう正面に出てくるっていう感じですよね。だから、軍人の、まあやっぱりその治安を維持するってなると、やっぱりかなり強硬なことも当然やらなきゃいけないんで、それが、まあ、例えば、まあ、非常事態の時とかには必要になるわけじゃないですか。まあ、だからそういう時にはもう出てくるっていう感じですかね。例えば、226事件なんかが、こういう憲兵が出る、ものすごい大きな出番のような気がするんですけど、あまり226等で軍人が悪さした時に、憲兵が大活躍したという話も聞かないのですが。まあ、あれはもう抑えられないでしょ。要はクーデターの数が1000超えちゃってるんで。だから、あくまでその憲兵が抑えられるのって、まあその小規模な、まあものっていう感じですとか、あとはそのある特定の地域の治安を維持するとか、そういう感じですよ。その出てくる場合は、ね。226は憲兵にももう手に負えなかったってことですね。まあ手に負えないですよね。まあだって1400名とかって言いますからね、その挙兵したのはね。はい。さて、そんな憲兵に、第二の軍人人生を見出した、甘春なんですけど、その後は憲兵としてどんな仕事ぶりだったんでしょうか。結構有能だったんですよ。なんかやっぱり、まあその、なんですか、言い方ちょっと良くないですけど、これやっぱ明示的な役職じゃないですか、この憲兵って。要はきちんとその、言うことを聞かせてみたいな感じの仕事なんで、まあ最初こう憲兵で練習した後、市川ですね。まあ千葉の市川。ここの、憲兵分隊長。で、その後、まあ、渋谷ですね。まあ、だから今の渋谷ですよ。で、その後、麹町の憲兵分隊長で、を両方渋谷と麹町を兼ねる。で、この当時の渋谷ってそんなに都会って感じではないんで、まだまだ。だから、その渋谷よりも麹町の方が、まあ、なんていうんですかね、こう、出世って感じですよね。だから、市川、渋谷、麹町ですから。働きぶりが、まあ、評価されてるっていうふうに考えています。はい。この麹町の時代でしょうか、甘春事件が起きたのは。そうですね。大正12年、1923年8月に、麹町の憲兵分隊長も兼任する形になった、もう約1ヶ月後に、有名な甘春事件っていうのが起こりますね。じゃあ、もうちょっと行くのが遅かったら、甘春がああいうふうなことしなくてもよかったってことでしょうか。まあ、そうなりますね。はい。年齢的には30ちょっと超えたぐらいですね。そうですね。はい。随分残酷な殺し方をしたというふうに聞きました。それは誰がですか？え？甘春がですか？その、甘春事件における、誰かが。でね、まあ、今日のまず焦点は、まずここですよね。この甘春事件って何なんだ？で、しかもその、甘春事件で一般に言われてるのは、要は、これって今、大杉栄と伊藤農園と、それからその立花総一、立花宗和っていう、その、まあ大杉の甥っ子ですよね。この3人の死亡検案書っていうのはもう発見されてるんですよ。で、死体がどんな状況だったかっていうことが発見されてて、まあ、めちゃくちゃですよ。はっきり言うと。ボッコボコに叩いてるんですよ。で、じゃあそれをやったのが誰かっていうこと。はい。で、一般にはどう理解されてるかというと、まあ、例えば、夢ラジオさんだったら、多分、甘春正彦がやったと、多分、思ってらっしゃると思うんですよ。後ろから羽交い締めにして、うん。首絞めて、うん。とか、なんとか、うん、はい。で、これがね、どうもおかしい。あ、おかしい、はい。でね、甘春ってこの事件の直前に婚約してるんですよ、実は。震災の直前に結婚しようって言ってた。はい。うん、実はまあそういう話があっ
て、で、これは、まあ、彼の、まあ、妻になる女性なんですけど、で、事件が起こるじゃないですか。で、これもう甘春家からすると、あ、もうこれ破談だなって当然なるじゃないですか。まあ、やっぱり、その、理由はどうあれ、子供も含めて3人手をかけた、ね、主犯だってことになってるわけだから。で、そして、そのね、これ福島の服部って家なんですよ。奥さんの家が。で、その服部家に、いや、なかったことにしてくれみたいなことを、まあ、甘春の兄弟。甘春ってあの、長男で弟たくさんいますから、その兄弟とか、ね、言ったらね、奥さん、稲さんって言うんだけど、その人が、甘春に一つ聞きたいことがあるんだって言うんですよ。で、それは、大水栄の甥っ子に手をかけたという話になってるけど、それは本当なのかっていう、まあ、要は、質問ですね。確認です。で、それに対して甘春なんて言ってるかというと、自分はやってないって言ってる。じゃあ、大杉栄と伊藤の絵はやったってことですか？うん。大杉栄と伊藤の絵については、まあ、自分が殺したっていうことは彼も認めてんだけど、立花総一については、やってない。で、それを聞いた奥さんは、じゃああなたがシャバに出てくるまで待ってます。で、ちなみにその本当にシャバ出てきた後結婚してるんです。で、子供もいるんです。で、ところが、これ今度裁判になるじゃないですか、この人も当然。その、これはまあ問題だってことで裁判になったときは、全部自分がやりましたっつって。ああ、甥っ子様さんも含めてってことですね。うん、そうなんですよ。で、ちなみにそのね、甥っ子も含めて殺したって言った時の、その、じゃあどういうふうに殺したかみたいなことを、これ甘春言ってるんですよ。ちなみに。まあそれはそうじゃないですか。だって裁判ってそういうもんじゃないですか。基本的に殺したんだったら、じゃあお前どうやって殺したんだ。で、それがだって丁寧に説明できなければ、もしかしたら嘘を言ってる可能性だってあるわけだから。で、甘春は当然言うんですよ。これこれこういうふうに殺したと。ところがその時に、拷問やったとは一切言ってないんですよ、ちなみに。いきなり首を絞めて殺したみたいなことを言ってるんですよ。大杉栄について。立花総一にしても。伊藤の絵に関しても。伊藤の絵となんか話してたって言うんですからね、最初。で、何が言いたいかはもう、なんとなく。想像がついたんではないかと思うんですけど、誰かの罪を引っかぶったってことでしょうか。うんでしょうね。だから彼も誤解ないんですよ。別に僕彼を擁護するつもりは全くないんですよ。彼も関わっているけど彼の単独犯ではない。それはそれから約50年後に出てきた死亡検案書がそれを物語っているんです。この死亡検案書出てきたのは50年後なんですよ。実は1970年代とかです。出てきたのは。で、もちろん当時から、本当にこれを甘春がやったのかっていう、まあそういう話はもう当然出てるわけですよ。なんだけども、どうも甘春の言ってることは、2点3点超えしてる事実がある。で、裁判で言ってることと、例えばその奥さんに言ってることはどう違うぞとかね。だからそういうところをいろいろ勘案してみると、この事件は、果たして甘春正彦事件、甘春事件とかって呼ばれてますけど、そう呼んでいいのかなっていうことがあるんです。陸軍麹町事件ぐらいの名前変えた方がいいかもしれないってことでしょうか。うん、そうですね。で、しかもね、これもともと、一応これ伊藤の絵と、まあ、その大杉栄で、が、今の神奈川県の鶴見に自分の弟がいるんですよ。で、その弟の家に遊びに行ったんですよ。遊びに行ったっていうよりは、まあ、正確に言うと、その関東大震災の直後だから、お前、無事みたいな。安否確認ですよね。で、弟無事だったんですよ。で、たまたまその弟の家に、まあ、あやめさんだったかな。末の妹がいたんですよ。大杉栄の。で、そのあやめさんのお子さんが、その立花宗和。当時6歳なんですけど、で、たまたま来てたらしいんですよ。で、その宗和が、おじちゃん、東京を見に行きたい。言って、大杉栄が、当時渋谷とかに住んでたんですよ、彼。だから、よっしゃっつって、じゃあ行こうかっつって、連れて帰ったんですよね。連れて帰ったというか、その、甥っ子連れて自分の家に戻ったみたいな。で、その後、憲兵に、今の新宿にあるんですけど、淀橋警察署っていう、そこまで連行された後、まあ、行方不明になる。ってことは、まずこれ、警察官が、やったってことになるじゃないですか。だってまず淀橋警察署まで連れてってるわけだ。で、これもうおかしいんですよ。何がおかしいかというと、淀橋警察署だから警察ですよね。これ所管が内務省になるんですよ。で、甘春が所属する憲兵は、これは陸軍大臣所管なんで、陸軍省ってことになるんですよ。で、おかしいじゃないですか。
アマカスが単独でやったんだったら、なんかおかしいことになりますよね。だって、なんでさ、警察署に連れて行くのって話になるわけですよね。普通、よっぽどのことがないと、この、署をまたいで身柄引き渡すってことはしないですよね。うん、普通ないです、そんなことは。ってことは、これはもう結局、関東大震災の、まあ、混乱に紛れてですね、これ、いわゆる、軍上層部が、そのやばい社会主義者を捕まえろみたいな、拘留しろみたいなことは言ってるんですよ。で、まあ有名なのはその亀戸事件っていう、あの亀戸の社会運動家だった河合義虎とかが、これ警察内部で殺されてるっていう事件が起こってるんですよ。で、これも結構社会的な大問題になるんですけど、で、それから有名な話はあの吉野作造ですね。彼もこの関東大震災のどさくさに紛れて、あの、憲兵に襲撃されてるんですよ。まあちなみに吉野作造はいなかったんで、まあ何もなかったんですけど。とんでもない組織じゃないですか、その憲兵とか警察とか。こんな地震が起きたらなんかするみたいな。うん、だから、まあこの当時こういうことですよ。大日本帝国憲法下の法律あれば何でもできるみたいなところで、だからそこの、まあブラックボックスみたいなところですよね。まあこの大日本帝国の闇みたいなところですけど、で、これ、多分ね、警視庁と、これ陸軍省っていうか、ま、憲兵が多分もうタッグでやってると思うんですよね。これ、正力松太郎とか、当時警視庁の結構偉い幹部なんだけど、これが、大杉が行方不明になってるってことが、これ新聞沙汰になるんですよ。で、新聞沙汰になって、で、やばいとかっていう感じで、湯浅倉平っていうのが当時警視総監だったんですよ。湯浅倉平っていうのは、宇垣一氏がやったとこでちょっと出てきましたけどね。あの、後に内大臣務める。この人警察官僚なんです、もともと。内務省の官僚なんです。で、その湯浅倉平が当時警視総監で、まあこれ、正力松太郎から湯浅倉平に上がり、で、湯浅倉平から内務大臣の後藤新平に上がるんです。報告が。で、後藤新平はそれ聞いて、後藤新平ってやっぱちょっと変わった人だから、あの人赤い子爵って呼ばれた人で、大杉栄なんかにもお金渡してたりとかもしてるんですよ。なお前たちが、まあ、とりあえず、革命とか起こさなきゃいいよ、みたいな感じで、こう、活動資金とか渡したりするんで。で、これ、後藤新平がですね、山本権兵衛、まあ、要は、大震災の時の首相にこう報告するんですよ。で、山本権兵衛から、田中義一に、おい、なんかこういう話が、なんか来てるぞ、みたいな形で、で、田中義一が、まあ、山本権兵衛聞かれて、知りません、みたいな。で、ただまあそういう、あの話が上がってるようだったら、まあちょっとじゃあ我々としては確認しますって言って、田中義一が、当時その、東京って戒厳令が出てるんですよ。で、その戒厳司令官がですね、まあ彼の政敵でもある福田正太郎。この福田正太郎ってひょいひょい出てきますね、名前が。うん、まあひょいひょいというか、まあそうですね。まあ、いや、ひょいひょいって言いますけど、この対談でしか出てきてないと思いますよ。多分、他の方のチャンネルで福田正太郎の話がひょいひょい出てくるなんてことは、あんまりないんじゃないかと思うんですけど、まあまあ、それは置いときますけど、まあ結構有能な人なんですよ。上原優作の、どちらかというと流れを引く軍人ですけどね。なんか、宇垣さんじゃなくて福田正太郎にしようという動きがあったみたいな。あ、そうです、そうです。だから、宇垣と上原優作の権力闘争で、宇垣の方は田中義一で、上原の方は福田正太郎みたいな感じなんですけど。そうですね。うん。で、だから、福田正太郎に聞いたら、まあ、知らねえよ、みたいな。で、田中義一がその後、まあ、要は、彼も別に陸軍の人間ですから、なんとなくわかるわけですね。これは多分憲兵だなって言って、調査したら、憲兵司令官。で、これが小泉六一っていう人間なんですけど、で、これがまあ、甘春正彦の上司に当たる人なんです。で、この人に聞いて問いただしたら、甘春がやった。で、だから甘春が主犯なんだってことになってんだけど、これ小泉は甘春の犯行だって言った時に、いや、甘春君は素晴らしいみたいなことを言って、田中にめっちゃ怒られてるんです。お前何言ってんだって。これとんでもない事件だぞ。っていう、だからここら辺の経緯から見てもですね、田中義一とか、福田正太郎が知ってたというふうに言うつもりはないですけど、ある程度やっぱ組織的な犯行だっていうふうに考えるのが間違いないかな。当時の首相が山本権兵衛さん、はい、陸軍大臣が田中義一さん、はい、で山本さんが田中義一さんに聞いて、うん、田中義一さんが当時の戒厳司令官の福田正太郎さんに聞いたら、うん、福田正太郎さんが小泉六一っていう人に聞いて、小泉六一が、うちの甘春がやりましたと言った、うん。こういうことですね。そうですね。で、それを聞いた田中がぶち切れると。何を考えてんだと。
まあ、それはそうですよね、当然。憲兵にせよ、あるいは、警察にせよ、当時すでに強力な官僚機構を敷いてたわけですから、はい、個人の感情とか、個人のその場の思いとかで、うん、このような事件って普通起きないですよね。だから、もしこれがね、個人の感情で起こったなとしたら、これ、天笠正彦死刑なんですよ、普通に考えたら。三人殺してるわけだから。で、もちろん彼、軍人だから、これ、軍法会議にかけられるってことになるんですけど、で、彼、結局、懲役10年っていう、極めて軽い、まあ、そういう罪に問われてるんですよ。で、ちなみに、ちょっとじゃあ、これに関して、どれぐらい軽いかってことを比較対象で言うとね、これ、大杉栄殺されるわけじゃないですか。で、これ、当然、これ、大杉と一緒に社会活動をやってた連中っていうのがいるわけですよね。で、これが、やっぱ、報復行動に出るんですよ。で、ちなみに、その報復行動の延長線上に、虎ノ門事件っていうのがあったっていうふうにご理解いただくと、まあ、日本史少しやったことある人は、難波大輔の虎ノ門事件か、っていう、摂政広人のみはですね、後の、要は昭和天皇を襲撃する、まあ、事件につながっていくわけですけれど、まあ、だから1923年ですね。そうですね。23年12月。で、山本権兵衛丸井内閣総辞職にも至る、有名な出来事ですけど、その前にも起こってんですよ。いろいろ。例えばその軍人が、なんだかテロに遭うみたいな。例えば襲撃されてとかっていう。で、和田九太郎っていう、その大杉栄と非常に仲が良かった社会主義者が、この福田正太郎を襲撃してるんですよ。実は。で、未遂で終わって和田は捕まるんですけど、その和田九太郎は裁判の結果、無期懲役です。ねえ、それに比べて天笠さんの3人も殺めといて、10年って何やって感じしますね。そう、だからおかしいじゃないですか。軍法会議だったとしても、これおかしいんですよ、やっぱり。って考えると、多分、天笠も関わってるだろうけど、他の人も関わっていて、しかしそれが、陸軍憲兵の組織的な犯行ということになると、これは大問題になるから、おそらく言い含めたんだと思います。天笠君と。で、ちなみにこれを、まあ、誰が言い含めたかっていう話も、まあ、当然やっぱ興味関心の出るところじゃないですか。小泉六一さんじゃないんでしょうか。いや、小泉六一ではないんですよ。で、これが、ちなみに研究として確定してるわけじゃないんですけど、言い含めたのが当時の陸軍次官。田中義一陸将の下で陸軍次官を務める人間は一人しかいない。宇垣一茂なんじゃないか。なんと、宇垣さんが。はい。宇垣一茂が、まあそういうふうに、これはなんか天笠に言い含めたんじゃないかっていう説が、まあ結構、こう、いろんな、まあ今回、まあね、これもリクエスト企画なんですけど、この天笠正彦も。いや、天笠正彦って結構ね、なんていうのかな、ちょっとやっぱ研究だとやっぱ弱いとこなんで、まあいろんな本読みましたけど、まあいろんな本読んで、しかもこの記述はちょっと偏ってるような気がするなとか、いや、まあ、なんか久しぶりになんか歴史学やった時のことをちょっと思い出しましたけど、宇垣の名前がやっぱ何度か出てくるんですよ。そのいろんな本の中で。だからまあ、なんじゃないかなという。まあちょっとこれはなんじゃないかなぐらいにしときたいですけど。大事件なんですね、これね。いや、とんでもないの。だから、この事件って何がとんでもないかっていうと、まず、その、当然、大杉栄、伊藤野江、そして、その、まあ、大杉の甥っ子たちっていうのが殺されたっていうことが、まず大事件ですよね。しかも、当然、これは無実の罪で殺されてますから、何も悪いことしてないんでね。だから、その意味で、まず、問題なんですけど、もう一つは、真相が闇の中なんですよ。いや、絶対に組織的な犯行でしょっていう。天笠だったらずっと黙ってくれそうですよね。そうそうそう。で、結局だから、そういう人を選んだ。ちょっとこの天笠さんってね、いや、出身がやっぱ仙台っていうのも結構大きいんですよ。だから、いわゆる典型的な、っていうとちょっと怒られるかもしれませんけど、東北の方。要は、男たるもの、ベラベラ喋ってみたいな感じの人ではない。で、その、まあなんていうんですかね、もう本当に明治を彷彿とさせるような軍人たち。だから、そのペラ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 喋るってこともない。で、あとは、変な言い方ですけど、生活の面倒さえ見ればいいわけですよね。陸軍が。で、そんなもんいくらでも怪しいから、どこにも陸軍が転がってるわけじゃないですか。機密費使えばいいわけだから。うん。ってところで、天笠個人がやったんだっていう多分言い含め方にした。で、天笠が分かりましたと言った。
で、ただ、アマカスも、当然この後後期の目にさらされるわけじゃないですか。当たり前ですけど、とんでもねえ人殺し目みたいな感じでも言われるだろうし、だからそういうところで、また彼の人生に、まあだからもともと歩兵家から憲兵家に転じたっていうだけで彼は闇を抱えているわけなんだけども、その闇っていうのが、このアマカス事件において、まあ最大限大きくなると、まあいうことなんですよね。先生、次のパート2で、では事件後のアマカスについて見ていきましょう。